はい、皆さんこんにちは、なみきです。今日はこちら太平洋クラブ銀座にお邪魔しております。でね、ちょっと私も先ほど拝見してきたんですけども、まあね、本当はいろいろ話したいんですけども、ここはなんとメンバー同伴じゃないと見れないということで、まあ気になる方はね、まあメンバーさんになってって感じになっちゃうので、お楽しみにということになってしまいます。まあなんですが、先ほども私ご飯もいただいたんですよ。でご飯はやっぱり私の勝手なイメージですけど、太平洋さんすごい美味しいイメージが最初からあって、まあもうまさにその通りでした。もう種類もたくさんあったし、まあ、それもね、はい、お楽しみにです何とか伝わってない。そう、だって言えないからね。何が言ったんですか。私はこれ言っていいのかな。私はちなみにカツ丼をいただいたんですけど、まあそのカツ丼も普通と違うんですよね。どこどこさんのだし、食べた時に私思ったんですけど、すごいだしとかもしっかり取ってあって、そういうのを使ってなんかお料理されてるのかなっていうふうに思って、本当はあと違うメニューとかも気になったんですけど、まあそのあたりはまたお楽しみになっちゃいますが、はい、ということで今回この特別に許可いただいて撮影させていただきます。で、まあ今日はね、最近皆さん寒いっていうのもありますので、この室内で撮影をさせていただきたいと思います。一人じゃないんですよね。もちろん、もうこの場といったらあの人しかいません。じゃあお呼びしたいと思います。どうぞお願いします。ちょっと笑った。はい、あの方です。飯島プロです。明けましておめでとうございます。そうですね、はい、新年明けてから本当初めてで、今年2022年かまだ見てもらってないの で、 そうです、ね、ちょっと今回見ていただいて、2022年私はどうしていくのか、はい、目標をどう持っていくのかっていうところを、しっかりと飯島プロ見ていただいてご指導いただきたいなと思います。はい、ちなみに、この2021年、もうずっと教わりましたけど、この1年だけで、結構私もう周りの方に、めっちゃ良くなったねって本当に言っていただけるんですよ。でもかなり変わった。本当ですかね。本当に最初はやりますっても、ぐるまあそうですね、激しくなってたけど、最近見るとグリップも良くなってきてたし、軌道がかなり安定してるのと、なんかね、見た目がな、全然風格が変わった。うまさが出てる、スイングに。もう私これ言われたらもういいんじゃないかって思って。まだまだですか。はい、でもかなりね、変わったと、本当に皆さん見てる方思ってもらえてるかなと思います。はい、なのでまあさらなる、はい、上達を目指して、はい、見ていただきたいと思いますので、はい、もういいです。ビシバシ言ってください。はい、で結構コメントでも一瞬プレイ優しいって言ってくださってるから、やっぱね、プロじゃないから、はい、こうちょこっとずつこういいよってやって、いきなりどんどんどんってはならないんで、はい、まあ、時間かけながらちょこっとずつ良くしていきたいなっていう感じで見てるので、はい、あ、わかりました。ジャンキちゃんには、はい、この形でいこうかなと思います。はい、じゃあ早速2022年初レッスンお願いします。まず最初に打ってみましょうか。どんな感じか。わかりました。2022年、やばい、なんか初見っていうのかな、私だったら。確かに初見。初見なんか緊張しちゃうな、これ。グリップかなり良くなったと思う。本当ですか。うん、嬉しい。もうそれぐらいだったら許せる。あ、まだでもそれ全然いいか。はい、めちゃくちゃ良くなってる。面がめちゃくちゃ安定してますね。本当ですか。うん、どうでしょうか。ちょっと左いってんのかな、これ。ちょい左な気がします。やっぱちょっとグリップを、なんかこうフック気味に、で意識すると、今までの癖通りやっぱまだ打ってるから左に出てるのかなみたいな。まあ、入り口がもうちょっと良くなったら良くなりそうだけど、肉眼だとそんなに悪く見えない。お、よしよし、いますちょっとやっぱ体が流れちゃった分とかでクラブの入りが安定しないのかな。かなりこっち良くないですか。前だってもっとこうでしたよ。はい、ね、こっちに今慣れてきました。で、力が右手に力感が見えないんですよ、打つときに。こうやってやってて、前まではちょっとこうやりますよ、打ちますよっていうのが強く見えてたけど、それが結構支えてるだけに見えてきたから、構えも良くなりましたよね。本当ですか。うん、確かに
なんか前の方が、うん、いい感じ。そんな褒めないでくださいよ、ね、ゆっくり上げてもらってこっち、はい、めっちゃいいですよね、ここやばい、めちゃくちゃいいですか、これめちゃくちゃ良くないですか、これ私がよくここ大事だっていうところのこのフェイス、めちゃくちゃいい、やった、この面がブレてないです、こういう風にもう構えたまま、この面のままこうやって上げられるようになってるんですよ、だからブレづらくなってきてるんです。前まで結構開いたり開いたり閉じたりとかが激しくて、うん、だからトップ行った時に面が危なっかしい感じだったけど、うん、それがすごいこっからで分かるもん、上手くなってる、これで、これだけで、これだけで、わお、で上げていきます、はい、で切り返しをお願いします、こう、あでもだいぶ良くなってますね、良くなってますか、でもこの時ちょっと見てください、これこれフェイス、これフェイスが開いてる分やっぱこう閉じやすいって動作があるんで、もう一回、はい、次の課題ここですよね、やっぱ素振りからここまで良くなった、で切り返しいきます、でしっかりやった時にこのフェイスがまたこういう風になるように、さっきこうやって開いてましたよね、はい、でこうするとフェイス開いてます、右に行くの嫌ですよって言った時にこう返すって動作が出ちゃうんで、うんうんうん、来ました、切り返し頑張った時ここで自分で確認する、このフェースを確認またこの顔になるようにしていきたいんで、はい、上げたままこの状態でちょっと低く入ってくる感じかもしれないですね、あなんか感覚としてちょっとダフちゃうかなと思うけど、うん、そんな感じ、そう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 、大丈夫、ここもね時間かかるとこなんで、はい、そうゆっくり上げていいですよ、でスローでいいです、ゆっくり切り返し切り返し、ここで一回確認する、でこの時にクラブが落ちないようにこの顔を覚えて確認、はい、こうあればダメですよっていう、直樹さんどちらかというとこういう風になって、うんうん、引っ張ろうと思ってこうやって体が流れながらこう開くんで、うん、腰は回転してるけどフェースはこういう顔ですよっていうのを何回もルーティンでこうやって入ってくると、ちょっと上から潰すような感覚になってきますね、あはい、上から入れてみる、直樹さんどちらかというとこうやって流れちゃって、はいはい、しょうがないんでこう返しやすいっていう感じなん で上げて自分で切り返してこう、そうそう、でこの時ちょっとこうやって流れやすい癖があんで、しっかり後ろに来た時にこうすると低く入ってきますね、あ自分の癖的にはさっきもう一回やってください、こうそうです、これが良くない、これ流れちゃってますよっていう、分かった、イメージ、うん、お尻に、うん、なんて言うんだろうな、でも自分の感覚なんで、はい、人それぞれ違うと思うんですけど、並木ちゃん的にはどこを動かしてる？お尻が後ろに行く感覚、そういう意識でちょっとやりましょうか、かな、だからこの辺の意識っていうよりそういう大きいところを意識してあげた方がいいです、で結果論こういうのがなくなってくるとベスト、なるほど、ゆっくり切り返しでお尻からお尻で確認、あそうここ、あいいじゃないですか、このフェイスだったら OK、そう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 、でインパクトでそう、おでフォローまで行っちゃう、はい、さっきの意識して、はい、いいですよ、意識なんで、分かりますね、でまた今やりたいこと分かりますよ、でもまだ動いてないのでこれを特訓していくって感じですね、はい、まだ動いてないじゃん、どこが動いてませんか、ここやっぱここかで振りましたもんね、はい、邪魔してるんでこうクラブ落ちちゃってるんで、あとタイミングも大事です、トップ行ってかどのぐらいのタイミングでここを動かせば自分が心地いいのかなっていう、あゆっくりな人もいるわけですよ、スイングってでもサッと上げて速い人もいるじゃないですか、はい、人それぞれ違うから、並木ちゃんの心地いいこの間の取り方も覚えてこないとここ動きづらい、でゆっくりまずテイクバック行ってもらって、ゆっくり行ってもらって、そうそうそう、でトップまで行きます、でクラブ置いときます、で左の腰が動く練習します、これまだ動いてないですね。え、これ、え、動いてないですか？はい。嘘。どうぞ。あ、これぐらいだったらいいです。これで動く。はい。こう。そうそうそう。これですか？はい。はい、フェイス大丈夫です。あ結構近いところを通過してくる感じしますよね。はい。それが怖い、怖いなって。なんだろう、こう押せてる感じになってくるんで。こう。そうです。するともっと鋭い球、はいはいはい、打ってこれるんで、上げます。こうで切り返し腰腰腰そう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 、あオッケーオッケーオッケー、今やっと私腰先行したかも、はい、でもこれ見てください、足がちょっとへっぴりじゃないですか、はい、ってことはもっと体重だったり位置関係がもうちょっと遠くてもいいかなとか、
今のだとちょっと窮屈じゃないですか。はい、窮屈です。打ったら多分邪魔なんで、もうちょっと足を下げるとか、そういうのも。そういうことか。再確認できるんで、もう一回素振りして。やっぱ一個変えると全部変わってきますね。うん、こう上げ方はもう完璧です。で切り返し、そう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 、あ、これだ。そうそう。でちゃんと足のこっち側にしっかりと乗っていかないと、この足のここの中でこうやって蹴るときってこういうのが必要じゃないですか。こうですね、こっちにあったら蹴れなくないですか。はい、なんで降りてくるときに足のどこにかかってるかって、一回前に来たものでこう蹴っていかないといけないんで。前に行って、そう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 、いきなり左にはいけないんで、右にも乗ってる時間ってあるんで、はい、そうか、こっちに乗ってる時間もある。上げてゆっくりゆっくり足で、そうそう蹴る感じで、そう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 、いいです。そうです、さっきより全然足が躍動感ね、できましたよね。さっきこういう感じに見えるんで、はい、でもいつもと全然違う動きしてます、はい、しっかり持って足が使えてくるかなと。こうしてゆっくり腰から足の、そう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 、めっちゃいいじゃないですか、力強い。ちょっとプロっぽいですよ、この。なんかこういうポスターないですか。なんかこういうポスターないですか。うまいうまいうまい。でもそういう感じです。全然違う、うん、感覚だけで全然違う、分かる。うん、うまいうまいうまい、いいじゃないですか。でフォロー行って、でもフォロー大きくなりましたよね、さっきより。おお、確かに。でこうしよう、はい、めっちゃいいです。これがじゃあ打ちましょうか。はい、もう意識だけでもいいね。まずは打てるかな。意識だけ。いいですよ。ダフってますけどいいですよ。ダフっちゃう、なんでだ。またね、違うことを取り入れてるんで、最初のあれと一緒です。ここはじゃあ、ここから始まったのと一緒で、はい、違和感を取ってあげないといけないですよね。我慢の時期ですね。はい。うん、惜しい。でまだやっぱこうね、開きやすいので、1回トップいったらここで1回、2回、3回目で打つとかね、そういう風に意識してもいいでしょうね。上げる、上げる、1回目自分で1回、2回で、3回目でこのイメージをしながら打ってあげるっていう。そうです、そうです。よし、やってみよう。で腰から1回、開いてません、これ。そうそうそう。ってことはもうちょっとこれが前に来ないと。こうか。そう。でそういうのもすごい前のめりな気がする。大丈夫です。1回、うん、そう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 、めっちゃいい。こういうこと。そう、3で打ちましょう、そのまま意識で。そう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 、いいですよ。めっちゃダフっちゃう。怖い、これ、怖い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 。こういう時期をね、使って、寒い時期を使って、はい、また新たな練習をしていってもらいたいなっていう。それやったら大体終わるじゃないですか。トップやりました、切り返し入り良くなりましたって言ったら、はい、あと傾斜とかコースでの対応になってくるから、うん、スイング的には1回終了っていうところまで来ると思いますよ。ちなみに、はい、その今の動きが身についてくると、そのクラブパスっていうか、ちょっと山口さんずっとカット打ちだったのが、ちょっとインサイドから降りてくる形になるってことですか。なると思いますよ。今実はトラックマンでこちら設置してあって、山口さんとかもしかしたら、あかねさん見てないかもしれないですけど、クラブパスって最初打ってたところって、はい、5度とか8度とかのマイナスだったんですね。いわゆるカット打ち5度とか8度だったのが、うんうんうん、さっき打ったのって、うん、インサイドアウトの2度とか。嘘、すごい。見てなかった。すごいって打ち込みでもそれだけやっぱすごい、ちょっとのことだけど 1,2 秒しかないから、ゴルフってそういうところを削っていかないとやっぱ変わらないですよね。じゃあ引き続き私はまた次お会いする時までにこれをやりますが、はい、2022年はじゃあ目標としては、はい、どうですか、何を目標にするのが一番分かりやすい。でもやっぱ数字じゃないですか。せっかくスイング良くなって飛ぶようになったわけじゃないですか。それを生かしてスコアはもっとね、10ぐらい減らしたくないですか、うん、安定して。ってことはやっぱ 90? 90、常に90ぐらい。常に 90? 90台じゃなくて90ってことですか。90ぐらいで、よかったら80台。だから100個いかないようにしたくないですか。今のスイング軌道であればいけるんじゃないかなっていう。この私も全然80台を出すってことですかね、今年は。いえ、それ無理だよ。無理無理だよとか言っちゃう。無理です、無理です。まだ始まったらいけるかもしれない。それは無理だ。1年あるからね、スパン的には。今年始まってまだ新年なんで、
だってボギーペースで行って90でしょ、うん、1個パー取れ、あ、じゃあパー取ればいいでしょ、うん、80台ってできると思います。じゃあご自身で宣言してください。2022年今年は80代で80代出してみる出してみる出します、出します。そんなことを大口叩いちゃったよ。よろしくお願いします。ちなみにそのプロご自身2022年の目標はあるんですか。目標ですか。まず1個は試合はちょっとわからないんですけど、なんかせっかく YouTube1 年2月で1年なのかな。え、私と一緒ですね。私も2月で1年です。私始めたの2月からね。あ、じゃあ同じ時期なんですね。ですよ。だからそれで10万人いったらいいよねって言ってるから、うんうん、あと 1.5 万人ぐらい増やさないといけないから、ちょっとお願いしますっていうまず1個の目標と、うん、やっぱいろいろレッスンしてるので、まあ教える方をもうちょっと徹底してやっていけたらなと思ってます。試合は見て、お、試合はちょっと見て、ちょっと厳しいかもしれないですけど、はい、出たら応援よろしくお願いします、うん、出てほしい。はい、じゃあこんなお二人をよろしくお願いします。お願いします。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。そして SNS もやっておりますので、ぜひフォローしてください。バイバーイ。